山犬の散歩です。もう立体起動装置付きだからね、ほんと。1個はね、こうなんかなんだろう、安全帯つけて、もう1個はもう綱で駆動は犬っていうね、プシューっつって言いそうだろ、取っちゃうよ、ほらそれどころじゃねえな。うわ、うわいしょ。